はあ、これどうしよっかな。180杯なんか絶対捕まらへんしな。くっそー、ケロ3名。あ、そうか。よいしょ。よいしょ。ちょっとですね、知らない方のためにこちらの三つ詰めスクロールチャックについて簡単に解説してみたいと思います。こちらバイオハザードでも出てくる四角クランクなんですけど、1箇所の四角クランクを動かすだけで、3つの爪を開いたり閉じたりすることができます。で、どうなってるかというと、これを回すとですね、今動いてるここの中の溝みたいなの分かりますかね。これ実はカムなんですね。溝カムと呼ばれるもので、これが単面にこう入ってるんですね。で、それのメス側っていうのが各爪に切ってあって、それぞれが連動して、閉じたり開いたりするということになっています。なるほど。はい、ではいつも通り Fusion 360を使ってモデリングしていきます。だいぶね、使い方にも慣れてきたんで、結構複雑な形状とかもモデリングできるようになってきました。この水色の丸の部分が今回つかみたい180杯のところですね。だいたい純正の爪からプラス 20mm ぐらい長くするといい感じにつかめそうな感じです。で、この裏側の一番重要な溝カムの部分がどうやって書けばいいか全然分かんなくて、いろいろやってた結果、コイルというコマンドを使うとうまく書くことができました。はい、スーパーロング詰め完成しました。ここのね、溝カムのモデリングがめっちゃ大変でした。早速チャックにつけてみたいと思います。というわけで、なんとかレジン詰め完成いたしました。このレジン詰めならこの180杯の円盤でも簡単にチャッキングすることができます。ただですね、注意事項としてはいくつかあります。単純にこのチャックから爪が大きく飛び出しているっていうのもあるんですけど、レジン詰めなんですよね。レジンなんで非常に耐久性が気になるところです。今回はあくまでも実験的な内容ですので、真似される方はあくまでも自己責任でお願いします。で、このレジンという物質が硬いんですけど逆に脆いんですよね。これは硬度と人生という関係によって表現することができるんですけど、その関係がねちょっと面白いんで、少しそれを解説してみたいと思います。はい、というわけでコードと人生についてものすごいざっくり説明したいと思います。ちなみに僕は専門的な知識とかがあるわけではないので、あまり鵜呑みにしないように、注意してください。コードっていう言葉聞いたことあると思うんですけど、その名の通り、硬さですよね。傷つきにくさとか言ったりもします。で、逆にこの人生っていう言葉はあんまり聞き慣れない方もいらっしゃると思うんですけど、耐久性みたいな言葉に近いかなと思います。もう少し分かりやすく例えると、柔らかさみたいな言い方もできるかなと思います。で、こちらにあるグラフが高度と人生の関係性を表したものです。縦軸が高度、横軸が人生となっております。例えばこちらにあるダイヤモンドとかだと高度はものすごい高いんですけど、人生はものすごい少ないですよね。なので、日常的な生活を送っている上で、非常に傷つきにくい材質だと言えます。その代わり
ハンマーなどの強い衝撃をポンと加えるともう粉々に砕け散ってしまう、似たような材質で言えばガラスとか、そういったものが当てはまります。でこちらのゴムなんかは迅性はものすごく高いんですけど硬度が低いのでカッターナイフで簡単に切れ目を入れることもできますし、使っているだけでもうどんどん摩耗していっちゃうような材質だと言えます。でその間にある材質、それが金属なんじゃないかなと僕は勝手にイメージしてます。硬度もそれなりにあって耐久性にも優れている。なので非常に多くの工業製品で使われているんだと思います。で今回使用するレジンがどこら辺に位置づけされるかっていうと、ここら辺ですよね。硬度は金属よりも当然低くて、迅性はゴムよりもものすごい少ないので、ここら辺になるかなと思います。なので力加減を失敗すると簡単に割れたり砕けたり、そういうことが起こると思います。これ余談なんですけど「ジョジョの奇妙な冒険」という漫画のサブタイトルにダイヤモンドは砕けないっていうのがあったんですよね。めちゃめちゃ砕けます。砕きやすい。はい、次はですね、こちらのハイスの無垢材を使って単面溝入れバイトを作っていきたいと思います。これを使うとどうなるかっていうと、本来なら穴開けから繰り広げっていう感じでやらないといけないんですけど、いきなりコア抜きという作業から始められて非常に効率がいいので、これを作って作業を進めていきたいと思います。はい、こんな感じで単面溝バイト完成しました。前にドリル研ぎ動画とか出したんですけど、こういったバイト研ぎ動画なんかも需要ありそうでしたら動画にしますので、コメント欄で教えていただけたら嬉しいです。コア抜きする前に、両端面を削ってある程度厚さを出しておこうと思います。そもそもちゃんとつかめるのかっていうところがね非常に気になるんですけども、力加減結構難しいですね。うわこんぐらいかな。めっちゃ怖いねんけど。一応干渉はなさそう。はい、というわけですでに爪の加工始まっております。こちら動画にも何度も登場している CNC フライスという機械で加工しています。普通のフライス板と何が違うかっていうと、NC 数値制御と呼ばれる、コンピューターですねが、機械に搭載されているので、プログラムで、加工することができます。あっちにあるような汎用旋盤と違ってですね、切り込みをこうハンドルで送ってとかではなくて、パソコンで
パソコンなり手打ちでもいいんですけど、プログラムを作って、機械を自動で動かすことができるという機械になります。今どういう加工をしていたかというと、フラットエンドミルという工具を使ってこの爪の溝を加工していました。加工方法はねいろいろあるとは思うんですが、今回 CNC でプログラムを流すっていうのが初めてなのはもちろんなんですが、それ以前にFusion 360で CAM するのが初めてで、いろいろね使ってみたら負荷制御加工っていう、トロコイド加工とか言ったりするんですけど、そういうのが、普通に使えたりして、今回ちょっと遊びというか勉強も兼ねて、そういった加工にもチャレンジしています。溝加工の方こんな感じで完了しております。両側から交代交代で溝を切って、寸法もちゃんと入っているので問題ないかなと思います。で次ですよ。次が難関です。これね何が難しいかっていうと、工具がねすごい小さくなるんですね。ここの溝の中に工具が入らないといけないので、使用する工具はこちら、直径 2.5π のフラットエンドミルとなっております。非常にね細くて折れやすいですよね。そんなめちゃめちゃ細いっていうわけじゃないですけど、これで結構掘るんですよ。でねこれ高さが4ミリぐらいあるんですよね。でこれも同じようにトロコイド加工でやろうと思うんですけど、なんていうのかな、トロコイド加工のメリットってK 方向に少なくかけて Z 方向はいっぱいかけたいんですよね。なんで本当はこういう細い工具って折れやすいから Z 少なくしてちょっとずつこう下げていって削りたいんですけど、ちょっと時間かかるし刃物に良くないですね。先端だけ摩耗していくんで。なんでトロコイド加工を使って Z はもうマックス 4mm かけてK 方向でちょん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 削って、かつトロコイドなので溝加工にならないような円弧の動きで加工していくっていう感じになります。普通に加工できております。特殊な工具とかは一切使っておりません。三角さんで売ってる一番安い汎用的な2枚刃のエンドミルです。やっぱり機械もかなり優秀な感じがしますね。トロコイド加工ってデータ量が多くてカクカクした動きになっちゃうかなと思ったんですけど、非常にスムーズに動いてくれてるので、変な負荷がかからずに滑らかに加工できてる印象です。これは素晴らしい。工具1本で3個とも加工できちゃいました。なんかねトラブルあるかなと思ってこんだけストック用意してたんですけど、全然いらなかったですね。
はい、無事にチャックに爪を取り付けることができました。でこのままだと使えないので、今からこの爪を成形していきたいと思います。ちょっと大変すぎるんでコンターで切ってきました。はい、というわけでモタード化企画番外編ということで、まさかね爪を作ることになるとは思わなかったんですけど、めちゃくちゃ立派な爪ができました。で今回生爪作るの僕初めてだったんですけど、作れるってことが分かったので、今後ね特殊な形の爪とか、いろんな用途に応用できると思うんで、すごい良かったなと思います。とりあえず今回の動画はここまでとして、次回ですね、この作った爪を使って旋盤加工して CNC 加工してアルマイト加工して KTM のフロント編は終わらせます、多分。というわけで今回の動画が面白かった、参考になったという方いらっしゃいましたら、ぜひグッドボタンとかチャンネル登録の方よろしくお願いします。あと Twitter とかインスタとか、あと最近 Facebook をやめてノートを始めたので、概要欄からぜひ見てみてください。あと物販とかもいろいろやってますんでよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。